真ん中。あぶねえでも抜けそう。ボールいいっすよ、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 ボールいいっすよ。高さは。おお。ナイスよ。はい。うわー、使いました。やばい、マジですごい。頼む。うまっ。ナッツ。はい。ごめん、持った。うまい。はい。sama sama。ナイス。お願い。あ。ナイス。はい。いいとこ。いいよいいよ、慣れてきてるよ。心拍が乗るとこ欲しい。5キロ。離れた、ごめん。なんで？はいよ。すごい。ナイスだ。お願い。あれごめん。やばいやばい。うまい。ナイス。ショッス。感覚が。4-3？はい。4-3？ 4-3？ 5-3？ よし。よっしゃ、いいね。前。ちょっとまだ飛び込む気持ちができてない。いや、悪くない。はい、ゆっくり。体力がもう。やばい。ちょっと正面で行きましょう。前。
サボれ。そうそう。こういう感じだ。74。交代。7、7、3。さっきの7、3で交代。7、3で点じゃん。7、4。今7、4。交代。はい。2-0。お願い。はい。ごめん。はい。84。84。よし。お願い。やってくんね。よし行こう、攻めよう。おい。さっき。あれ全然立てるから。ごめんなさい。オッケーです。なんで？小賢しすぎるよ。94。バレバレだな。うわ。寄せちゃう。オッケー。あれ拾いのすげえな。あれ。やっべ。前ですきた。うまっ。それ。公認でも OK それは。それ。マジで？うまっ。一星さんもうビーチの人じゃん。はい。全然ですか。隣見てみよう。はい。オッケー。あ、そうそう。8回。入ってる。ごめん。よし。それ一番強いから。体力勝負の体力がなくなってない。14。そんぐらい。はい。あるよ。オッケー。あと。いいよ。今のが俺の100です。よし。しんど。上がったよね、上がった。これやばくない？はい。あれ。追いついてきた。うまっ。高いごめん。切った。追いついた。どっちが勝ちだったかな。はい。ここにいるわ。11、5。行こう。よし。あと。上。最悪。あと。強い。強いマジで。いけるぞ。ブレイクしたぞ。はい。一本で。危ない。オッケー。ナイスファイト。ナイス。3ブレイク。11、7。来てるよ。うわー。早い。悪い流れだ。はい。これあり？無理だと思うよ。オッケー。ありがとう。12-7。誰も見てない。ナイス。12-7。はい。11-8じゃない？あ、11-8だ。11-8。アウトかと思ったら戻ってきやがった。はい。オッケー。ごめん。飛び込まんと。リットル飛び込めるよ。これ？そう。いってるよ。いった。普通に
おお、まぶしい。いいね、いいとこ。あるよ。惜しい。ごめん。 13-8。今僕の D クイッチよ。取られる気がして。チャンスボール。はい、こう。マジか。14-8。ナイスポイント。今体力ゲージだ。10点まで行こう、10点まで。さあ来い。14-8。あと。あ、ごめん。今のはダメだ。おお、惜しい。アウト。ナイス。手首手首。ごめんなさい。たまみさんとか強そうだなって。ジャンプしなくていいんだ。焼き場の。14-9。14-9。10点まで行くぞ。おい。お、すげえ。ナイストース。いけた。あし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 た。全然か。15きつい。15やばい。11、12にします。いけたな。はい、ここって投げてください。水浴びあります？水浴び。いいや。浴びれますか？あるよ。あ、ごめん。もうずっともうなんかできてる。たら無理です。ライト側です。ピットルがあんな疲れてんの。面白いです。嬉しいな。もう1時間しかない。本当だ。次。 3抜け。3抜け。あ、きついこれ。吉村抜けか。俺ら。じゃんけんぽい。はい、これでしょ。いきます。はい。何点でやります？え、15で。15？えい。イエス。お願い。おい、ごめん。帰るよ。帰る。はい。おい。で。ああ。前まで。おお。どうで。マジか。オッケーにしてください。オッケーやな。取れそうだったからね、一斉が。いきます。お、クロスオッケー。ごめん。ナイス。もう一回もう一回。ツーあるよ、ツーある、ツーある。やばい。前。あ、ごめん。やばい。あれじゃないし。いいよ。いやいや、ナイス。あ、低めに行きますよ。はい。サーブだ。あ、帰ってた。オッケーオッケー。はい、ナイス。おお。やばい、出た。上で、オッケー。上で。
あ、近い。ナイスナイスナイス。やべ。いや、俺。うわ。ナッツうまいな、ビーチの動きが。ナイス、来い。いや、ごめんなさい。上に。もうちょい嫌なところに返します。ビーチ。ネット上げる。下打ちやよ。下強いんで、俺。アウトかもしれない。前。あと、開いたよ。惜しい。ナイスジャッジ。伸ばしますよ、もうちょい。なんか、いや、それから。そう。もうほぼセンターシーンだから。ごめん。なんか、流して風で。はいでよ。上に。はい。あと。よし。いや。キャッチ素晴らしいです。キャッチ素晴らしい。はい。うわ。スナイク。神子。今めっちゃ高かった。ごめん。一回対応しようか。ごめん、なすぎだ。あー、ごめんなさい。もうちょい上だ。いや、いいっすよ。さっきの。やば。いきましょう。撮影班行きます。しゃあ。こういう時にね。そういうの弱いんだよね、一星さん。写真。俺打ったっす。場所どうします？じゃあ、戻ります。はい。オッケー。まだダメだ。お願いします。あ、まだ。上からまだ投げる。すいません。1キロ。ジャンプ。あ、オッケー。お願い。はい、ナイスカバー。一本でした。はい。93？93？よし。うわー、マジか。前。よいしょ。はい。13。はい。オッケー。危ねえ。いいよ。ここから。はい。ナイスアウト。めっちゃいいね。危ない。
出たこれ新婚パワーいやー今スパイク打った瞬間しかこう流れがないいきましょう1本ではいいけたごめんなさい。何なんだっけ？11？11？5？4？11？見てるよ。俺が見てるよ。ごめん、かけ。あー、ごめんなさい。オッケー。トン。大きい。ちょっと今の取りたかった。取ってなかったの今の。はい。取ってんのかと思った。おーい。やばい今の。取ってるからやったらいい。ナイス。入ってるかも。入ってない。13-4。はい。はい。ごめん。すいません。間に合わない。変人だ変人。大丈夫。マッチポイント。マッチか。オッケー。イエス。いや。休憩だ。ようやく休憩だ。休憩まで長いや。